悲しみの向こう、片柳宏。5月4日、見つけた宝。美しい花や景色を見て、何かきれいなものがあると思うだけで通り過ぎるのは、せっかく見つけた宝を拾わずに通り過ぎるようなもの。時々立ち止まって、その美しさを味わい、心に刻んで持ち帰るようにすれば、心は宝で満たされるでしょう。